どうも、ブラです。ポケモン対戦やっていきます。よろしくお願いします。輸送勤務者が来た。あれですね、エースバーンが、まあ他のお三家もそうなんですけども、夢特性が解禁されたんで、それを不可厳選しまして使っていきたいなと思います。ついに来たって感じですね。またエキスパンションパスとかもね、やるので、これが最初来たってことは、今回パーティーこんな感じなんですけど、ホールンドもしかしているかもしれないですね。これやっていきます。なんか入れ替えていきそうな気がするんで。いや、入れ替えていかないか。はぁ。命の玉型か。へぇ。なんか、危機回避か、なんかそんな特性のね、イメージが強いんですけど。外すんかい、マジか。そこは痛いなぁ。二段もこれでいきます。多分入れ替えてこないでしょう。はい、で、うわ、なんかちょっと残った。急所にも当たったけど、アイテムの、まあ。これでまあ、傷がつかずに行けると撃破できたか。ポケモンホームでね、ランキング見るのあれ便利ですね。どうしようかなー。カニゴンで受けるか、弱点保険かラムのみか、やと思うんですけどね。まあ、これ受けます。トーキスト強いですからね。どうかな。武装組じゃね、あともうちょっとなんで、ステルスロックとか巻いてたらね、OK なんですが、あ、ホルド来るかな。いや、来ないか。あ、ってことは武装組じゃ多いけんねって感じですね。そうか。そしたら、トゲキッスが、鋭いくちばしとか持ってるんですかね。ラムの実か、弱点保険か。これで相手が先に出してくれたらな。とりあえず、カビゴン行きます。どうかなー、いて。ラムの実持ってたとしたらね、そのままで来ると思うんですけど。トゲキッス。これ一遍試してみましょうか。一遍あくび打ってみてって感じで、試していきたいと思います。お、ダイマックスしてくってことはラムの実持ってるかもしれないですね。カビゴン結果あくび警戒されるはずなんで、ってことはダイジェットしてとかそんなんですね。どうしようかな。ちょっとでもね、体力削っておけばエースバーンでいけますが、ダイジェットが強いんですよね。強い。しかも素早さが上がる。急所か。強運ですかね。あくび入れるけども、ラムの実ですかね。とりあえずダイマックスターン枯らすために、守っていきたいと思いますが、そう、ポケモンホームのね、どんなポケモン使ってるかとか、技とか、持ち物とか見れるあのランキングの、あれめっちゃ便利だなと思いましたね。強い人が使ってるあれ真似したらいいなと。とりあえずまだ3体いますもんね。とりあえずここはこれでいきます。まあちょっとダメージは食らうけど、そのまま来るっていうことはラムの実持ってる可能性が、そういうパターンか。そういえばこの技がありましたよ。そうか、急所ばっかりや。強運かもしれないですね。一応天の恵みのね、あっちの方の特性が多いみたいなんですけど、そうか。あ、効くんか。ってことは弱点保険か。とりあえずの眠ったんで、
とりあえずこれ食らわしていきたいと思います。どんぐらい入るかですね。眠ってる間に、お、え、ん、え、え、なんかわざ、え、ちょっともう一回やっていきたいと思います。え、そこに何て出ましたかね。え、懐いてないんですかね。これ本当だったらこれ倒せてたんですよね。さっき なんで技を出せなかったのか。え、とりあえずこれいきます。目覚ますの早、あと一旦眠っていてほしかったな。自分で技が出せない。で、とりあえず、食べ残しがあるんで守っていこうか。守っていきまして、またあくび打っていこうかな。まだこっちはダイマックス残ってるんで、いやちょっとあの文字の速さ速くしてるんで読めなかったんですけど、相手はもうやったしゅうでしょうね。回復しつつ、まあ途中でね、ロケも入れ替えるのもありですけどね。ロケも入れ替えてエアスラッシュ変えてボルクチェンジみたいな。まあ焦らなくてもいいが、一応これ入れていきます。相手はもうひるましって感じですけど、ひるむなよ。 OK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  よっしゃ。これで相手が入れ替えてくるかどうかですね。とりあえずどうしようかな。守っていこうか。あ、引っ込めたってことはやっぱ眠らしたくないと。あー来た来た、やっぱホルード来た。電気が弱点なんで、来ましたね。ってことは勝手に使っていくかな。もし地震だったらあれなんですけど、まあ一応入れ替えてます。これも相手の手持ちは全部分かったんで、ちょっと一旦入れ替えましてという感じで、やっぱ眠らしたくないですよね。どっちか一体でも倒したらね、あと眠りだけでいけるんですけど、あー、のしかかりね。のしかかり。まひるなよ、まひるなよ。OK。そしたら撃ちましょうか。スカーフかかった。うわー、マジか。そうっすか。よし、行こう。デスマンどうしようかな。そのまま行くか、ダイマックスしていくか。とりあえず相手はタスキ型かな。これがね、外すとダメージめっちゃ受けるんで、まあダイマックスしていきますか。ダイマックスしての、ダイジェット、ダイジェットしてのダイナックルにしようか。 OK、これでいこう。いやー頑張って出しましたからね。あー入れ替えてくるか。ホルードを残してくると、これはちょっと素早さを上げておきたいですね。どっちか一体でも倒せば、だいぶ有利になるんで、さあ倒してもらってよろしく。やっぱダイマックスは強いですよね。ダイマックス技ではね。まああとはあのゴリランダーとかインテリオンとかね、あの辺も育てていきたいなと思いますが、来ました、リベロ。こうタイプになる。これでホルードに自信は効かない。初めて使いますね、リベロ型は。オッケー。今日はだいぶねポケモンいろいろ育てまして、また使っていきたいなと思いますが、よし、これであとはカビゴで眠らせられたらいいけども、相手早いんで無理ですね。これはこれで上げて、こう、
くしたレベルですね。格闘タイプになる。あー、オッケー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 。すげー。オッケーオッケーオッケー。はい、では対戦ありがとうございました。では対戦よろしくお願いします。ドラカルト来たか。まあ、カルトの有利かな。これで最初守っていきますか。まあ、トンボ入りとかしてくるか、壁張りなのか、鬼火とかしてくるのか、一回ちょっと見ていこうと思います。ああ壁張りか。壁張りか。でこれしたとしてもあえて入れ替えてきますね。なんでここであくび打ちますが、またあくび打ちます。しっかりと壁を張ってきて、ってことは粘土ではないかな。まあこれ次は入れ替えてくるでしょう。はい、これ打ちます。いや、入れ替えてこないか。呪いでやっていくパターンか。本か。やりますね。呪いか、めんどくさいな。よし、入れ替えます。間に入れ替えて、アイテム入れ替えてくるな。呪いか。飛び裂きりがあるな。カビゴンに、では効果抜群だ。これはどうしよっかな。ちょっと待てよ。エースバーンはまあダイマックスしてくるんじゃないかな。カビゴンがちょっとあれか。エースバーンやっぱ人気高いですね。で、どうしようかな。ダイマックスしちゃう？攻撃を下げて、ダイマックスしていきます。カビゴン飛び下げとかで終わるし、で、あえてダイマックスしてこなかったらいいんですけど、してこなかったら結構ダメージ入ると思うんですけどね。まあ、してきたとしたら命の弾持っててダイジェクトしたりとかやって、なんちゃら。してきたけど、こっちのが早かったということは多分早いんで、打ってくるとしたら、覚えてる技は火炎ボール、飛び跳ねる、不意打ち、飛び膝蹴りみたいな感じで、あ、不意打ち、悪の効果抜群がありますね。そうか、それをやってくる感じか。ダイヤークか。ダイヤークがあったわ、エースバーンは。ちょっとまあ、攻撃下がるけど、ダイジェット。これが強いんですわ。結構入るね。ダイジェット、思考タイプ。あ、でも、しかもあれですもんね。壁張ってるんで仕方ないとして、思考タイプになったんで、ただ、悪タイプ使ってくれるか。けどまあ、触れます。これ素早さ多分あえて抜かれるんですけどね。大丈夫されると、やけど一発耐えてなんとか生きてですね。やっぱりエースバーンか。流行に乗るという感じで大丈夫。 OK、 これをなんとか耐えまして、よし OKOKOK、 これは大きい。次でとどめ刺されますが、飛行タイプのままで効果抜群、しかも命の玉で、
ちょっと削れてるんで。OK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 。よっしゃ。OK。いやー、大逆してくるかと思ったんですけど、もしかして不意打ち覚えてないのかもしれないですね。OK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 。これは OK。やっぱ、ダイマックスしといてよかったですね。散った後のポケモンでは、カビゴンとかもエースバーンで、トゲザギリで終わるかなと思ったんで。よしよし。ダイジェット2連チャンは、で、メモリードラパルト。ってことは、いけにえって感じですね。で、あと1体は、何かな。ゴーストを打つか、ドラゴンを打つか。トリキスとか入ってんのかな。とりあえず確実にとどめさせたいんで、これいきます。これでドラパルトはいったとして、あと1体ですね。 OK。 カビゴン眠りにしといてくれたが OK ですね。カビゴンもね、やっぱあくびとか守るとかの採用率が高いっていうので、なるほどなと思いながら見てたんですけど、やっぱり上手い人っていうのはね、真似したらいいですね。持ち物とか特性技が見れるんでね、それもランキング順で。ドリューズが来た。ドリューズがやってまいりました。型破り。 OK。 これは先制して技当てていきたいですね。ドリューズ来たか。いけそうですね。不意打ちがあるんで、まあ、一発でも技与えておいてくれれば。よし、もし気合のたすきだとしても、不意打ちがあれば、うん、 OK OK OK。 よっしゃ、やけどでいけるわ。 OK。 これでドラパルトは散るけど、じゃあカビゴン出したらいいですね。やけどで散ると OK。 はい、では対戦ありがとうございました。